ご視聴ありがとうございます。今回は春道がブルと遭遇し、丸角コンビと対峙するストーリーの解説をさせていただきます。滝谷商業では武装をほぼ一人で制圧した春道の話題で持ちきりになっていました。そして勝がスズランの頂点に立った男だけにどんな野郎なのか見ておきたかったが、坊やの影響でスズランは金髪だらけで誰が坊やなのか判別できなかったことをブルに伝えるのですが、今それどころではないブルの怒りが爆発してマサルの首を掴んで上下に振り続けたことでマサルが完全に意識を失います。すると射程の一人が長年思い続けた石田茜さんに愛の告白をする大事な時だと話したことでブルが落ち着くのですが、ブルの射程たちは大谷の確信歩きではなく確信座りをしてブルが振られるのは間違いないと話していました。それから数分後、茜が歩いてくるのですが、茜の背後にはなぜか春道がいました。一体春道は何をしているのでしょうか。するとブルの射程たちが春道に痴漢やろうと言って詰め寄り、ブルが茜ちゃんに何のようだ、事と次第によってはと凄む中、春道があんな可愛い子は生まれて初めてだ、あの子を見た瞬間体に電流がビビッと走った、そして気がついたらあの子の後ろを歩いていたと答えます。するとそれを聞いて上機嫌になったブルが、君も素晴らしい眼力の持ち主だったのかと言って春道の肩に手をかけて自分の彼女であるかのように茜の自慢話を開始します。すると勝が早くしないと茜さんが言ってしまうと伝えると、ブルが春道に君のおかげで気が楽になったと言って茜に愛の特攻をかけます。果たしてその結末は。予想通りごめんなさいでした。その後ブルがこうなることは分かっていた、でも俺はと言って涙を流す姿を見たブルの射程たちが涙ぐむ中、マサルがふと横を見るとまさかの春道が分かるぞ兄弟と言ってなぜか涙を流し続けます。そして春道とブルが抱き合って分かるぞ兄弟、ありがとう兄弟を繰り返します。その後ブルが名を名乗った後に春道の名前を聞いていました。すると春道が名を名乗ろうとしたその時、マサルがブルに決闘状を手渡し、黒崎の奴らがこれを持ってきたと伝えるのですが、この決闘状の内容はかろうじてわかる漢字を駆使した差出人がどういう人間なのかがよくわかる内容でした。その後マサルが振られた後だし、ヒロもいないのでパスしますかと問いかけたことに激怒したブルが、振られたから今度にしてはない、あんなアホども俺一人で十分だと発します。すると春道がよかったら力になるぜ兄弟と声をかけます。その頃黒崎の生徒たちが武装を一人で潰した男が裏でリンダマンと手を組んでいる可能性があると話す中、マルケンが今はそのことよりブルを倒すことの方が先決だ、そして角剣がその通りだと話すのですが、なぜか角剣がマルケンをじーっと眺めています。するとマルケンが自習の間に行ってきたと話したことに、なぜか角剣がムキになって俺に内緒でおーお笑いに走ってまで目立ちたいのかと切り出します。するとマルケンがこの髪型が理解できないようではまだまだじゃないのと切り返し、それを見ていた射程たちがどっちの髪型もお笑いだと話していました。するとそこにブルたちが姿を現します。そしてブルが丸角コンビを爆笑コンビと罵倒して、今日の俺は今までの俺とは違うと言って丸角の元に向かいます。すると角剣が毎回同じことを言うなと突っ込む中、丸剣が春道の存在に気づいて
そいつは誰だと問いかけたことで、春道が助っ人ですよろしくねと挨拶をするのですが、髪型に妙なこだわりを持つ丸角コンビが春道の金髪のオールバックがかなり気に入らないようです。そして気性の荒い角犬が即座に攻撃を仕掛けるのですが、春道はふざけながら角犬の攻撃をかわし続けます。しかしそれもつかの間、丸犬と共に黒崎のトップを張る角犬は想像以上に強く、春道が攻撃を受け続け地面に転がってしまいます。そして角犬が、我と火にいる夏の虫はてめえのことだと言って春道を仕留めに行った。その時、本気を出した春道のパンチが角犬の顔面を捉えたことで、宙を舞った角犬が遥か彼方に飛んでいきます。するとそれを見た丸犬が、誰を連れてきたんだと問いかけ、ブルが、知らねえ、全然知らねえと答え、二人揃って、オタクどちらさんと問いかけます。すると丸角の射程が、何なんだあの金髪はとつぶやいたことに反応したマサルが、スズラン高校の坊や春道だと叫び続けます。すると通報を受けた警察官が向かってきたため、ブルたちが逃げようとした時には、春道は遥か彼方に逃走していました。翌日、ブルが丸角コンビを滝屋商業に招き入れ、遠慮しねえで座ってくれと声をかけた後に、自分も椅子に座ろうとするのですが、椅子が壊れていたためすっ転んでしまいます。すぐにマサルが代わりの椅子を用意するも、再び同じことが起きたことで、マサルがこの後どうなったかは言うまでもありません。その後、角犬が昨日は油断していたということを強調し、丸犬が油断していなければ角ちゃんが一発でやられるわけがない。そして二人揃って、お前が悪いとブルを指で指します。するとブルが、あいつが坊や春道だということを俺も知らなかったんだと話した後に、お互い今までのことは水に流して、これからは両校が力を合わせて滝谷と黒崎の最強同盟を今日ここで結成しようと伝えます。すると丸角コンビがブルに歩み寄ったことで、黒滝連合が誕生したかと思いましたが、角犬がお前の敵は俺の敵、俺の敵はお前の敵かと指を指し、丸犬が俺たちが兄弟分になるのかと指を指し、両校の射程たちがその話を聞いて笑顔を浮かべる中、黒滝連合が誕生します。よろしければ次回の動画をチャンネル登録をしてお待ちください。ご視聴ありがとうございました。